主に日本の歴史のことを話すラジオ、略しておもれき、パーソナリティのケリーです。水月です。この番組はただの歴史好きの僕たちが毎回一つの歴史のテーマをもとに雑談する番組です、うん、なお僕たちは専門家ではありませんので内容に関してはご容赦ください。はい、おもれき第172回です。172、はい、うん、さあ水月さんは何、富山県のまだ富山氷見行ったことあります？今度は氷見、氷見市。氷見あるよ。氷見はね、ケリーさんのね心のふるさとなんです。もうええっちゅう氷見はね、藤子不二雄 A さんの生まれ故郷なんですよ。ああ、あ、そうか、二人反応の。そう、あ、そうなんや。 F さん、藤本さん両方高岡じゃないんだ。そうそう、 A さんは氷見で生まれて、で高岡に転校してくる。あ、そう。で高岡の小学校で F さん、藤本さんと出会ってってことだね。で、A さんの出身地である氷見はね、今度藤子不二雄 A さんのキャラクターがあちこちにあるんですよ、うん、でまずJR の氷見線、高岡と氷見を結ぶ30分ぐらいの路線も、ね、電車っていうかディーゼルカーにね。そうですね、汽車がですね、服部くんのやつね、服部くんとかのキャラクターで囲まれてて、で駅から歩いて10分ぐらいのとこの川に忍者服部くんのからくり時計があるんですよ。ああ、水がなんかビューって出るやつでしょ。で私も久々に見に行ったら壊れてて、壊れてんの、服部くんが出てこなかったのよ後でクレーム言っときましたけど。であと商店街のキャラクターが藤子不二雄 A さんがデザインした魚のキャラクターが置いてあって、あとなんかあったな、服部くんがの、うん、人形とかも、うん、展示してあって、うん、であと藤子不二雄 A ギャラリーという資料館みたいなのがあって、うん、そこで藤子不二雄 A の原画とか原稿とか見れて、あとね行くたんびにいろいろ増えてて、笑うセールスマンの像もありましたね。はいはいはい、とてもいい街ですね。あ、そうですか。でちょっとブリの時期じゃなかったのでブリはちょっと食べてこなかったんですが、ね、はいはいはい、ちょっとね氷見はいい街ですね。あ、そうですか。雪が降らなかったら住んでみたいなと好きにしろもう本当に富山いいところ。いや富山はいいところですよ、確かにね、うん、皆さんぜひ氷見に行ってください。ああ、はい、あの辺ばっかりだね。そう、僕のここ富山市とかは行ったことない。あ、行ったよ、こないだついでに。あ、そう、帰るとき、じゃ帰るとき富山通るから持って、立山連峰だけ、市役所が展望台あって、あそこで見て、で富山駅って今改装工事中なんだよね。まだね。だから全然ごちゃごちゃしてて、あ、ちょっとよく分かりませんでしたが、うん、ちゃんとます寿司も買って、ああ源の、はい、うん、あ違う、あ違うやつ、違うとか、いろいろ売ってるね。うん、なんか幻のます寿司っていうの買いました。なんてとこ？屋号は？会社忘れたけど、なんかね一つ二つとかって入ってるのあるじゃん、丸が。二段のやつね。一、うん、段で2000円か3000円ぐらいするやつ。ああ。買ったの。はいはいはい。美味しかった。ああ、そう。なんか駅、再開発でさ、駅が良、うん、くなって、お土産屋がちょっと充実しててさ、そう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 、ちょっと、なんかいろんなマス寿司置いてるお店があって、そうそうそうそこでちょっと食べたことないメーカーさんの買いましたね。そうそうそう、でちゃんと以前もお便りいただいたように正しいマス寿司の切り方で、ああ葉っぱの葉っぱ、はいはい、こうベラって開けずに食べました。でね、帰り特急列車に乗って、うん、自分の町まで帰るんだけど、うん、その時ね乗客の3分の2が中国の方だったのよ。でもちろんマス寿司食べてるんだけど、まあ食べ方の汚いことね。あ、そう。うん、どう葉っぱごと。葉っぱ葉っぱベラって広げて、箸でつっつきながら食べてて。ああ、そうなんだ。教えてあげればよかったの。だって言葉わからない。いや見せればわかる。ああ。ルックルックって。
中国の方ルックって通じるのかな、知らん、漢字で書いたら見ろって。あでも説明書よく見たら書いてあるよね、正しいイラストでね書いてあるから分かるけどね、うん、さあおもれきね、今日はですね2016年最後の配信です。今年も1年ありがとうございました、はい、ありがとうございました。で、はい、今日はですね、切腹、1年を締めくくるのが切腹、あかんやろ、なんで縁起悪いわ、今年の罪は今年のうちにです、いやいや死んだら終わりやろ綺麗に1年を、いえ弦が悪いな何それいろんな構成上ここにしかちょっと配置できなかったんですよ、そう、順番変えてよ、はい、今日は切腹です。まあ腹切り、腹切り、はあ、腹切り、こう切腹なんですけど、うん、切腹にもこう多分作法というものがあるんでしょうが、うんうん、よくこれはタケリーさん知らないし、結構ほらドラマではきちんと描かないじゃない、切腹のシーン、まあね、出せないというか、ググってこう、まあ、うーっとかって腹刺してるぐらいとかさ、その辺でなんか血しぶきが飛んで画面が赤くなったり黒くなってもう葬儀終わってるみたいな、あとはそうですね、特撮でないと無理ですね。なのでまあ実際ね、切腹ってやっぱ有名な日本の文化ですので、文化かな、はい、その切腹の作法を今日はお勉強して1年を締めくくりたいなと、うん、はい、でまあ来年切腹される方はこれを参考に、ああそうですね、はい、この恥ですからね、はい、切腹の作法知らないと、そうですね、そうそうそう、はい、いつ何時爪腹切らされるか分かんない、はい、来年は綺麗に切腹してもらおうと、そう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 、はい、考えております、うん、さあ切腹ってさ、まあ、昔からまあ自害するとかありますけど、うん、ちゃんとこうマナーというんですか、ルールというんですか、うん、作法っていうのが確立した時期とかっていうのはあるもんなんですか。まあまあそうね、江戸時代以降でしょうね、やっぱりそういう格式ばったやり方をするのは、うん、元はね、まあ、その場本当にその場その場で、ね、やるっていう感じだったんでしょうけど、形が重んじられるようになるのはまあやっぱ江戸の中期以降でしょうね。あなるほど、うん、よくこう自害する場面でもさ、うん、腹切ってる人と短い刀で首を、うん、こうで動脈切るのとかあるじゃないですか、やっぱその自害の仕方もいろいろ流行りとか流儀とかあるもんだろうかな。あまあだからお腹切っただけじゃこれなかなか苦しくて、ね、要するに出血多量で死ぬのを待たないといけないんで、なんでまあ自分でその喉ついたりとか、うん、まあ後の時代になるとね、こう首落として解釈をしてもらうっていうのが一般的になりますけどね。はい、じゃあですね、まあ今日は江戸時代、その18世紀の初めですから、まあまあある程度形が出来上がった頃の、はい、まあ一応段取りを踏んでみましょうか。はい、はい、もうここからでいい？うん、はい、はい、ちょっとね、作法順番がありますので。まずちょっと資料を読んでいきます、はい、まず1番目、切腹の沙汰が下されると罪人にその旨が伝えられると、はい、切腹でしたって時間ですよと、うん、お手紙が来るの、うん、まあまあ普通はまあ罰というか、まあ、切腹っていうのに決まってて何月何日にっていう時で、それはだから執行しますよっていうのはお手紙で来るの、誰か伝言で言いに来るの。あまあまあまあもちろん書状でしょうね、その手紙が来て、で、てきてまあ取り継いで、まあまあそれなりの格式がある武士ならば普通はそのね、どっかの大名のお家とかに預かられてるんで、まあ、そこに幕府とかから使者が来て、やるようにっていうんだったら、じゃあそろそろご準備をという感じで、うん、はい、切腹前に切腹する者は沐浴を行い身を清めます、うん、この時に使う水はたらいの中にまず水を入れ、うん、そこへお湯を足して温度を調節したものを使用します、
当時は生きた人間が体を洗う際はお湯を水で薄めぬるくするのが普通だったそうです。うん、普段はお湯を水で薄める。そうそうそう、あったかいお湯に水を入れてぬるくするのが普通だった。普通だけど、切腹のとする人は水にお湯を入れていい温度にするっていうの。逆ですね。これ湯管ってほら死んだ人を棺桶に収めるときにこうぬるするときのお湯はこうやるんだよ。あ、そう。だからなんか家とかで言われなかった？縁起悪いからやめろって。水に湯足したらあかんって言われません？ない。あ、本当に。うん、ああ年寄りとか言われるけど、ね。現代っ子なんで。現代っ子だっておじいちゃんおばあちゃんいたでしょ。あ、いたけど言われたことない。あ、本当ですか。ダメって言われますけどね。へえ。ちっちゃい時ね。ほら、水道お風呂お湯入れる時、ああ、うちのとこは蛇口に赤と青の蛇口があって、大体そうだと思うけど、でそれでこう調和させたやつをドロって風呂浴槽に溜めるのよ。だからほんと幼い時、ああ、そのお湯は熱くて危ないものだというトラウマを持ってたので、うん、自分でその調整要しなかったんですよ。ほうほうほう。で初めて自分でお風呂お湯を沸かした時は、先にお湯を半分ぐらい入れて、でとお湯を止めてお水を入れて、適量にする、うん、そう、その調整、うん、蛇口の水が出てきて、湯から出てきたところで、その蛇口の段階で混ぜるっていうのが怖くて用しなかった。怖くて、うん、本当幼い時ですよ。 3,4 歳の頃の思い出ですけど、正しかったんだね、僕ね。お湯を先に張って、そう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 ってやったもんね。逆にしてたらあなたは死んでるんです。ああ、うん、そうなんだ、うん、こういうところ、これ初めて知りました。あ、そうですか。はい、これはこの、もう本当に死人扱いのお風呂なんだね。まあもう死にゆく人ですからね。はい、はい、3番目、髪を結い、普段より高く結い、普段とは逆に曲げる、うん、つまり元結い左巻きに、うん、4巻き、うん、曲げを逆に下に折り曲げる、うん、ちょっと最後まで読むね、うん、切腹の際の装束は着衣は白無地の小袖と、うん、なんていうのこれ、浅玉に浅木色の無紋、うん、麻布製の紙下で、うん、これは袴、なんだろう壁じゃないな、なんだろうね、壁みたいなので下が衣、うん、これはなんかなんかごめん、うん、小袖は首を打ち落としやすいようにと後ろ襟を縫い込んでいるものと決まっていた、うん、遺体に着せるのと同じように左前に合わせる、うん、はい、まず髪型ですね、うん、ちょんまげしてますよね、うん、高く言うってどういうこと？ね、上にどういうことなんでしょうね。あれだと昔の公方様とかさ、烏帽子が落ちないようなピョーンって上に立ってるようなちょまげしてるじゃない。でも巻き方もなんかいつもと逆。これもなんかこうぐるぐるってこうあれでしょうね、束ねるやつをってことなのかな。死に装束の、うん、まあ、やっぱり死ぬ人は普段とは違うってことなんだね、うん、で服の着方も
死人形の、うん、本当にこうじゃあれだね、こう服のそういうさ着物なんかも、うん、ハロウィンの時にちゃんと右と左をいつもと逆にするとよりリアルにこう渋谷とかで歩くとアピールできるんだろうね。まあ誰を知って誰が知ってんのか誰も気づかないだろうね、うん、そんなとこ、うん、これちゃんとって、はい、ちゃんと死んだ人用の着方してるんだぜ、水月くんすごいなって誰も言われないよね。マニアが見れば分かるってことよね。ひだってみたいですね、壁みたいなじゃ、ひだって思ったんです。ひだ、はい、ひだ服の一つですね。紙下でひだは外ひだ、表裏反対ってこと。いやここにほらこの三角形の紙紐ってこんなじゃないですか。あのここ上の方ね、うん、ここがひだがあるでしょ。もうここじゃさっぱり分かんない。この肩のところにあのよく時代劇の見る、うん、あの肩が張ってる大名お父さんが着てるこういうやつの三角のやつの、うん、で前のこの縦のこのズボンにこう中入れるよね。そうそうそう、うん、三角形のところにひだがあるじゃないですか、うん、多分それが逆ってことなのかな、うん、はい、はい、4番目、うん、切腹の場所は上上背、うん、上背、うん、上背であれば六間四方、うん、中背であれば、うん、中倍ま中倍であれば、はい、二間四方にもがりを言い、うん、南北に口を開けて開いておく、うん、南は修行も、うん、北は涅槃、涅槃門と呼ばれている、うん、そこには逆さに返した畳二畳、うん、おしき縦の畳に浅黄色ないし、うん、青色の布か布四服を敷き、うん、四方に四服の布を貼る、うん、後方には逆さに返した屏風を立てる、うん、これは切腹場所作りですね。場所でしょうね。空間作りですね。うん、だから自分が腹切る場所の左右には、あ前後は空いてて左右になんかもがりが。まあ、六間四方のそういう空間、まあ、ちょっと写真がありますけど。そういう空間をどうももがりってみたいですね。あ昔の本当に古代の葬式みたいだね、うん、まあもがりってねお葬式のそうですけどね、うん、だから布を貼って、うん、で身分が高い人はそれが六間四方を中倍中ぐらいの人であれば二間四方。どれくらい何畳なの。一間は2メートル弱ですね。お結構広いね、うん、で布でかその腹切る場所を囲ってで、うん、で、自分から腹切る人から見て前と後ろは、空いてる状態出入り口があるんですね。入り口がね南北に、うんうん、あるんですね。で、屏風は逆さまに置く、うん、はあ、これも葬式の時とかねやりますよね。そうなの、うん、江戸時代とかよくほらこうなんだ死んだ人がこう寝てるじゃん。ああその後ろってこう逆さ屏風って。そうなの。うん、なんで祭壇じゃないの？ん？なんかこう。いや江戸時代だよ。江戸時代。あ、そうかそうか。寝込んでてこうねこう刀ここに胸に置いてある。葬式だって見たことないよ。で、はい、時代劇とかでよくあるじゃん。あんまり意識ないな。でも屏風は切腹する人があの。とこに屏風があるのはなんか意識なんか覚えてる、うん、でもこれらも色なんかも指定されてるんですね。まあそうやね、だいたい白っぽい色が多いですね。はい、うん、はい、5番目、剣士役の座が切腹する者の座の対面に設けられ、うん、切腹人は涅槃門から入り、うん、はい、畳の
白絹の上、うん、はい、北に向かって座する、うん、海添人は修行門から入る、解釈人、解釈人は修行門から入る、うん、なんか2人監視役と剣士、あ、かわいい、剣士役と解釈人って人が、うん、剣士役っていうのは見守る、剣士はまあその 見届ける人ですね、ちゃんと行われたっていうのを見届ける人、解釈はまさに身を落とす人、とどめ刺す人、うん、これ入り口が違うんだ、そうやね、監視役、あ、で腹切る人は後ろから入ってきて、前でしょ、あれ座ってその本人がいる前の方に、ま、対面に剣士役がいますから、うんうん、向かってる方から入ってきはって、うん、で解釈する人は背後から後ろから来るんだ、うん、はい、監視役はもう最初からいるんだね、入ってんだね、どっちから入ってもいいんだね、でこれ座る場所とかも決まってんだ、うん、へえ、すごいね、はい、6番目、切腹する者の前には杯、杯 2組と柚漬け、これは白米に白湯をかけたもの、うん、香のもの、お漬物、漬物ですね、お漬物が3切れ、うん、あと塩、味噌の魚、うん、箸が添えられている、うん、味噌の魚って何、味噌でいいの、塩や味噌、まあまあお魚でしょ、お酒の飲むための魚として、あ、うん、はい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 、これ食べるの、一応食べるみたいですけどね、でもなんかあんまり食べないって話を聞きましたけどね、ただよね、そんな死んだ胃からベロンって出ちゃうんで、うんうん、あんまり食べないって言いますけどね、あれみたいだね、あの結婚式の時にほらお酒ササンクド、あ、まあまあ形だけというか、まあ、お酒はちょっと飲む人も、まあ、みんな飲むみたいですけどね、飲まないとね死ねないよね、うん、柚漬けはまあそんなにだから酩酊するほど飲んじゃいけないからです、あ、でもちょっとでしょ、ちょびっと、まあまあ形、ほんとホットメさんに備える程度の、うん、まあまあ形でしょうね、はい、うん、はい、7番目、切腹人は調子で酒を、左弱ですかね、左弱にて2度注がれ、うん、2杯で4度飲む、うん、この時切腹人がさらに杯をねだっても酩酊すると不都合なので与えない、あ、だ用法だ、飲ましちゃいけない、あ、そうだ、ね、2杯だけ、あ、2杯しか飲めないんだ、うん、これが最後の酒なんだね、まあまあ末後の水ってやつですね、美味、うん、しい酒だといいのにね安いのじゃなくね、はい、その後配膳係は膳を下げ、うん、切腹に用いる短刀、短い刀を三方に乗せて差し出す、三方、うん、三方って何ですか、三方ってあの鏡餅が乗ってるあの木の、ああ、あれを三方っていうの、うん、切腹刀、切腹刀は、うん、おしらえ付きの刀、おしらえ付きの刀、うん、を用います、うん、担当は九寸五分、うん、絵を外し、まあ、九寸五分って言いますね、あ、九寸五分、うん、絵を外し布か紙で28回逆に巻いて紙こよりで結び、うん、刃先が5から6分出るようにする、うん、絵をつけたまま行う場合も目釘を抜く、うん、はい、まあ酒を飲んだ後その膳が下げられた後、うん、刀が来ます、お金ちゃうわ、刀が来るね、刀が来る、うん、で絵がついてないの、普通こう握り棒のとこでしょ、絵って、うん、これも裸なの、
こしらえ付きの刀を用いるって書いてあるけどね、こしらえってあれでしょ、要するにこう鞘とかあの唾とかがついてるやつですけどね、まあ、そっから中身を抜くってことかな、外し、うん、白木の鞘ではなくてって書いてあるからね、あ面倒、うん、長さも決まって、はい、うんうん、そうですね、長さも決まってですね、まあ、短刀短い刀って、まあ、クスンゴブっていうのは大体こう標準サイズでしょうけどね、何センチぐらい、一寸が 3.3 センチかなんかでしょ、だからまあ30センチぐらいですね、じゃあ30、それ短刀のこのクスンゴブは刃のところがクスンゴブなの、全体じゃないですか、全長が、うん、すべてが、うん、そうすると30センチ物差しを持つんだ。そうやね。うん、で、そのうち刃先が5、6分やから半分ぐらいを紙で巻い、28回巻いて、糸を、あの紙をこう寄った小よりでこう結ぶと。なんで28回ってのはどっから来てんだ。なんだろうね。なんか意味があるんでしょうね。はい、9番目のお作法です。うん、なんて読むのこれ。正解釈人でいいんじゃないですか、正、うん、正解釈 人は正服って意味でしょ、多分、うん、切腹人に対して名を名乗り一礼する、うん、そして正解 解釈人は後ろに回り解釈刀に水尾釈、水尾釈で水をかけて清め、剣先を天に向けて構える、うん、挨拶するんだね、一応ね、私が切りますって言うんだね、あケリーですよろしくみたいな感じですああケリーでござる、そうですね、くらいなの、安心して生かしてあげるで、まあ、あんまりごちゃごちゃ言わないと思いますけどね、はい、うん、で後ろに回って立つんだ、うん、この辺よくドラマとかで、ね、刀をね、こう振り上げるシーンですね、はいはいはい、こうガッて構える、うん、はい、10番目、切腹人は監視役に、剣士、あ、ごめんなさい、剣士役に黙礼し、うん、右から肌脱ぎする、うん、肌脱ぎって何、肌脱ぎは要するに紙紐外してこう袖をこう、あ、遠山の金さんになってるわけね、はいはいはい、で、左で刀を取り、うん、右手を添えて押しいただき、うん、峰を左に向け直し右手に持ち替え、うん、左手で三度腹を押しなで、はあ、へその上一寸ほどへ左から右へ刀で突き立て、うん、切腹人が刀を引き回すところで替添え人は解釈人は首を皮一枚残して切る、うん、皮一枚残して切ることを抱き首と言い、うん、この形に残るのが解釈人の礼儀とされた、うん、抱き首の形にするには首が飛んで落ち土砂に土や砂に汚れるのを防ぐための配慮や体を分割するのは親不孝との儒教思想の影響があるため、また胸にぶら下がる首の重みで体を前に倒すためとも言われています、うん、さあ、腹切り、実際に腹切っちゃうわけですね、いよいよですよ、目の前にいる監視役に剣士役、あ、ごめん、なんで監視って言っちゃうんだろうね、うん、剣士役に黙礼、黙礼し、黙礼ってラジオで表現できないね、それね、黙って行きやすって言って、うん、行きやすって言わない、で右から脱いで、要は上半身裸になるわけね、右から肌脱ぎして、さあみんなもやってみて、右から脱いで左、右から脱いで左も脱いで、要は上半身裸なわけでしょ、で、ね、うん、で左手で刀を取り、ま、
で右手を添えて押しいただき、添えてこう下から持ち上げるってこと、まあ、どうでしょうね、まあまあこういう感じでしょう、手を添えて、はい、で峰を左、峰、刀の背の部分を、背の部分を、え、刃はさこっち向いてんの最初、ああどっち向いてんですよね、これを、まあ背の側を左に向けるってどういうこと、左に向け直し、峰を左で刀を取り、右手を添えて押しいただき、峰を左に向けて左に向け直しで右手にも使える、うん、左に向け直し右手に、要は左手で最初手にして右手に持つんだね。で、左手に、左に刺さなあかんから刃を右に向けなあかんのかな。だから握り方がさ、あのこなんちゅうの、刃が自分の腹に向かうように握らないとダメだよね。もちろんもちろん、まあそれはまあでしょう、え、左手で持って右を押していただいて、でまあ、刃をこう左に向けるようにして右手に持ち替えやろ。あ、じゃあ峰やから刀の背の部分を左に向けるようにして持ち替えで右に持ち替え、はい、で左手で三度腹を押しなでて、押しなでの、ここ刺すんだよって確認ですか。なんかこっちにこうギュッとちょ、なんていうの、こう筋肉を寄せとくと刺した後にその反発でブルっていくから、こうなんかギュッギュッてこっちに肉を、肉をちょっと真ん中側に持ってくるの、肉を、そうそうそう、左の右の方へちょっと押しなで、押しやる感じにしといて、でこの押し上げたところに刺すの、へその上の一寸ほどへブスッと刺して、そして手離すと左から、そうすったら肉がこっちに来るから、その勢いでこっち右へ刀を突き立て、こう引き、ま、なんかこうキュッてこう上に上げる感じですよ、こうキュッとこう左から右へズバッと一文字に行って、その最後の切っ先を上にキュッて向ける方がいいらしい。なんかそう、そうすると何、刃の向きを刺しながらちょっと上にこうグッてなったのが、要するに今っていう感じで解釈、横一文字がいいのこれ。まあなんかね、十字腹とかいろいろあるらしいですね。ああ、縦をこう切るのがいいとか、まあ、人によってはここで待ってって言って十字に切る人とかもいるらしいですけどね。あ、最後まで自分で言ってやるって、十文字でやりたいとか、痛くないの、痛いでしょ で解釈人が、そうそうそう、この最後にキュッて切り上げたのを、まあ、タイミングにしてドンと、首一枚、じゃあ皮一枚ってどうやって残すの、ねね、難しいでしょうね、相当の腕が、あ、上手な人はいるんだろうね。ねえ、やっぱりこれは結構やっぱり受ける側もやっぱり失敗すると恥ずかしいから、やっぱり腕利きの人を、まあ、普通はその家、その大名家の中で一番腕利きの人がやるし、いい品場合はやっぱりお金払って連れてきたりするねって、うん、業者頼むんだ、業者っていうか、まあそのね、腕の立つ人を連れてきてもらって、こんなんどうやって練習するんだろうね、うん、あ、だから末物切りって結構ほら昔はほら、あの死刑の死体を実際に刀の試し切りしたりとか、そんなのあんの、うん、やる、まあ、それ品質保証みたいなのやから、新しい刀ができて、はいはいはい、とか大名家に献上する場合とかは奉行所で死刑があった時に死体切らしてくれって言って切って、そう、うん、はい、じゃあ最後です。解釈が済むと、表裏表裏白張りの白張り白縁の白張り白縁の屏風を巡らせ、うん、死骸を人に見せぬようにします、うん、副解釈人が首を剣士役に見せて、うん、切腹人の絶命を確認し、うん、切腹の儀式は終了します。お、被釈の絵を
胴体に刺し首を継ぎ敷絹の敷絹敷絹で死骸を包み棺に納める。はあ、首つなげるんだ。そんなことすんねんな。これ触んの？いやいやそりゃそうでしょ。手袋もしないんでしょ。しねえよんなもん。キモキモくはないです。うっそ、死にたてだからあったかいかな。あったかいでしょうね当然。ちょっとさ、こうほら魚とかでもさ、取りたてのやつを刺身にするとさ、ピクピク動くじゃん、うん、人だってピクピクするんでしょ。でしょうね、ある程度は、まあ、生きてるんでしょうね、首落ちてもしばらく脳みそ生きてるっていうしね。見てんだろうかね。見てるんでしょうね多分。あ、くっついたって思って意識消えていくんだろうか。しかしそんなことね、ひしゃくの絵を追って胴に刺してブシュってこう首をつなげたりするね。そんな簡単にできるもんなのかね。なんか池作りみたいな感じだよね。皆さんもこれで心置きなく切腹が。そうですよ、だから最後の10番が一番大事ですからね。ねえ、じゃあ解釈人を誰に頼むかも大事だよね。もちろんですよ。これも結構失敗したとかいう話があって、もうなんか悶絶してるところを仕方がないからもうこう引き切ったとかいう話とかもあるし。あ、そうですか。誰か何べんもこう一回で切れなかったんで、ここを何回も切ってもぐちゃぐちゃになったとかって話もあるし。そうですか。水月さんはおすすめの解釈にご存知？いや、いないですけど、ね、いないですか。あ、さあ、腹綿をなんか投げつけるとかもあるじゃないですか、よく。いか、おい、なんて、その切腹が自分に納得いかない説得だった場合、納得いかない切腹だった場合は、その切った時に解釈を待ってって言って、自分の腹綿を自分の手で握って相手に投げつける。そんな余裕あんの？なるんでしょう。武士だね。これを聞いて実施する人は、おもれきを聞いたから聞いてやりましたとかって遺言を書かずにやってね。はい、切腹でした。壮絶やったね。はい、あと年末にふさわしい内容です。そうやでこれ。さあ、お便りいきますよ。西郷さんからいただきました。西郷どん。はい、ケリーさん、水月さん、こんにちは。毎週配信ありがとうございます。西海道の回楽しく拝聴いたしました。冒頭のサイゼリヤの回すごくよくわかります。サイゼリヤのワインの大きいボトルはマグナムボトルのことですね。自分も飲みに行くときは2軒目でサイゼリヤに行きます。座れるし、ゆっくりできるし、安いし、マグナムボトルとチョリソー、ほうれん草のソテー、辛味チキン、ミラノ風ドリア、これだけ頼んで4人で2時間ぐらい飲んでいますよ。お会計は本当にびっくり、1人数百円です。いいお店ですよね。おもれきオフ会もサイゼリヤでできたらいいですね。多分怒られますけど。本編の感想ですが、息と対馬の話題が出ていましたね。自分は下関出身なので、小さい頃から天気予報で壱岐・対馬の地名を聞いていました。テレビでもラジオで、でもテレビやラジオでは必ず壱岐・対馬と合わせて言われているので、幼い頃は壱岐・対馬という島があると勘違いをしておりました。地図で見たら、えらく離れていてびっくりした思い出があります。ずいぶん昔から壱岐と対馬は日本の領土だと認識されていたんですね。改めて知りました。うん、時間にゆとりがあれば、壱岐も対馬も訪ねてみたいものです。そうね。取り留めもない話で申し訳ありません。これからもお二人仲良く放送を続けてください。毎週楽しみに、お待ちしております。といただきました。うん、さあ、サイゼリヤで飲み会しようじゃないかと。ああ。いやー、ちょっとね、一般のお客様に迷惑かけるからね。
調子づいて飲んじゃうと僕うるさくなっちゃうからしっとり飲みなさい。いやだってみんなで飲み会したらワイワイになっちゃうじゃん。ああ一回東京で飲んでた時他のお客さんがうるさいって言ってるんで静かにしてくださいって怒られたことありますから。でえな、はい、もともと声が大きいからねケリーさんね。うんそう壱岐対馬、壱岐と対馬ね、壱岐対馬これね、僕はね あれがね天気予報聞いてて不思議だったのよ。どれ？波浪注意報。ああ、波浪、ね。波浪って英語の波浪しか分からなかったから、なんだろう波浪ってってずっと大きくなるまで。波浪っていう意味だと思ってたけどね。意味が分からなかったけど、波だっていうのはね、随分大きくなるまで分からなかったものですけどね。ね、壱岐とか。対馬行ったことあるんだけど、いやどっちもないです。ないな、ケリーさんもないけど、うん、結構やっぱりいろいろ古代の跡と古代史の、いやーね、それこそあれですよね、魏志倭人伝から出てくる地名ですから本当に古い歴史のある町ですよね。町で島ですよね。1000年2000年、いやいやもっとでしょ。魏志倭人伝に、魏志倭人伝2000年前じゃないの、もっと前、数百年、うん、でもう2000年近く前でね、2000年か、まあ、だから人類がの交流があった時からのルートだもんね、大陸とのね。壱岐は、壱岐も博多から行けるの？博多からも出てるかな、唐津ですね、大体。ああ佐賀か、うん、ああなんか安く行けないもんかね、こうフリーパスみたいなので。ああ、船もってこと？ああ、飛行機で行けるの？飛行機で行くの？壱岐はまあ博多、うん、福岡から出てんじゃないですか？あ空港ありますね。うん、はい、ね、私たちも行ってみたいです。行きたいです。さあ、もうちょっと読んでみようかな。もう一丁？もう一丁行こうかな。はい、シーノーさんからいただきました。シーノー。はい、いつも楽しく拝聴しております。今日の再開道も楽しく拝聴しました。うん、今年の配信、あ、今日の配信は特にバックの音が良かったです。鳥の鳴き声とか何かの音楽とかも合わせても楽しいです。また楽しい配信期待しております。うん、旧国名シリーズはちょっと。バックコーラス付きね、特別会場でね収録しましたからね。はいですね、あれももうすぐ終わりですよ、あとシリーズも。あと、あとね、山道、いや東海道、東海道が近々配信予定、配信予定、はい、それで九国目シリーズも終わりですね。コンプリート、はい、はい、ですね。今日はここまでにしよう。年内最後ですよ。年内の最後、ちょっともうここまでにします。うん、はい。ね、今年もあっという間に終わってしまいましたね。いやー、早かったね。はい。皆さん、今年取り扱ったおもれきのテーマで印象に残っているのがありますか？今年ね、はい、なんだろう。どれが今年かよく分かんないんだよね。今今日で172回だから大体50回ぐらいやってるから100。妄想大河って今年ですか？妄想大河、独眼流のあれは去年、俺バージョン、去年ですね、去年か今年、年始めぐらいかな。今年やったので結構お便り反響があったのが大黒屋光太夫、はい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 、とか甲冑の付け方とかね、甲冑の付け方ね、あと150回記念がありましたので、はいはいはい、源義経とかね、はははは、そういうのをね、こう大きな特集なんかがありましたね。ありましたね、はい、さあ来年はどんなテーマでやろうかな。ねえ、何年目ですか？4年目の途中、来年の夏に200回が来ますね。大きな節目がまた来ます。何があるのかな、今企画中ですね。企画中、はい、はあ、で、まあ、年明けたらセンター入試だね。ああ、これの、はい、配信的にはだいぶちょっと 春にずれ込むかと思いますが、そうですね、必ず問題をみんなやっとくようにそうですね、してください。
だから受験生の方はね、今こう年末年始は、いや今一番追い込みですよ、ね、うん、おもれきは気休めに聞く程度にしましょうね。そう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 、この切腹の仕方も出ないだろうしね。まあ出ないでしょうね、うん、はい、じゃあね、今年のおもれき終わっていきましょうかね。いきますか。はい、番組ではですね、リスナーの皆様からのお便りを募集しています。来年も募集しています。あの時代に行ってみたい、あの人に会ってみたい、おすすめの歴史漫画や歴史小説、大河ドラマの思い出や感想など、他にもいろいろとテーマ、お便りテーマがあります。詳細はおもれきのブログをご覧ください。お便りは E メールまたは Twitter のダイレクトメールでお送りください。メールアドレスはおもれき2013@gmail.com、 Twitter のユーザー ID はおもれき2013です。はい、さらに、おもれきは YouTube でも過去の回を配信しています。ユーザー登録されている方はおもれきのチャンネル登録もお願いします。じゃあ本当に今年2016年のおもれき終わりです。いやー1年間ありがとうございました。はい、また来年も気長にお付き合いくださいませ。よろしくお願いします。はい、ではまたポッドキャストでお会いしましょう。ごきげんよう。さよなら。さよなら。良いお年を。良いお年を。